こんばんは。あなたの知りたいに切り込む社会の交差点、クロストークの進行役の若林です。こんばんは、白石です。よろしくお願いします。今回はですね、パーソルネクステージについて深く見ていきたいと思います。はい。ヤフー仕事カタログの口コミですとか、あと詳細な分析レポートをいくつか資料をお預かりしまして、大手パーソルグループの一員で障害のある方の一般企業への就労移行支援、これに特化していると。そうですね、働くにボーダレスな世界をっていうミッション、これも非常に注目されてますよね。先進的な取り組みですよね。ただその一方で資料を読み込んでいくとですね、その光の部分だけじゃなくて利用者さんとか、あるいは従業員の方から見えてくる、課題、影といいますか、そういう側面も結構色濃く出ているなと。なので今回はその両面をですね、バランスよく見て、私たちにとって何が重要なのか、それを一緒に探っていければなと思ってます。はい、お願いします。まずはその光、良い面からいきましょうか。やはりパーソルグループっていうこの安定した経営基盤、これは大きいですよね。間違いないですね。口コミなんかを見ても給与水準も、業界平均よりは高いと、月額13万円超えて拠点によっては15万円超えるところもあるっていうのはかなり魅力的ですよね。PC スキルを活用できる業務とか、あとリモートワーク最大週4日ですか。リモートは大きいですね。これも積極的に導入している点は利用者にとっては、確かに魅力的だろうなと。あとは Do the Challenge でしたっけ。グループの力を活用した一般就労へのサポート体制、そのあたりは強みでしょうね。一般就労移行率 50% 以上っていう目標も掲げてて、これは意欲的だなと感じます。その一般就労移行への、注力ぶりっていうのは他の A 型事業所とは確かに一線を画すところだと思います。ただここでですね、ちょっと A 型事業所っていうものが持つその構造的特徴も理解しておく必要かなと。と言いますと、A 型っていうのは福祉サービスではあるんですけど、同時に利用者さんと雇用契約を結んで事業の収益から、最低賃金以上の給与を支払うっていう事業体でもあるわけですね。なるほど。福祉であり事業でもある。そうなんです。この福祉と営利っていう2つの顔をどう両立させるかっていうのが本質的に難しい課題をはらんでいると。ジレンマがありそうですね。それに加えて厚生労働省のスコア評価方式、これの影響も無視できないんです。スコア評価方式、このスコアっていうのが例えば利用者の平均労働時間とか事業所の収支とか、そういう項目で点数が決まって、それが直接国からの報酬単価に影響するんですね。なるほど、経営に直結するわけですね。そうなんです。だから経営する側としてはどうしても高スコアを取ることが、優先されがちになる、そういう構造がありまして、例えば平均労働時間7時間以上っていうのが高得点になる項目なので、結果的にその資料にあったような体調が悪くても休みづらい空気があるみたいな、そういう状況を生むある種のプレッシャーになりかねないという可能性は考えられますね。なるほど。その高い一般就労率を目指すっていう目標自体はすごくポジティブなはずなのに、そのスコア達成っていうまた別の目標が現場のなんていうか運営とか利用者の体験にちょっと歪みを生じさせているかもしれないということですか。そういう側面は否定できないかもしれません。実際に利用者の方からは障害特性を考慮してもらえないとか、あなたのためだけには動けないって言われたみたいな声もあって、これは支援を期待していくと相当応えますよね。それは辛い言葉ですね。福祉サービスの現場で聞かれる言葉としてはちょっと重いですね。ですよね。あと従業員の方からもかなり切実な声が、届いているようで。と言いますと、例えば仕事が俗人化しちゃって休みづらいとか、よく聞く話ではありますね。管理者は結局本社の意向に逆らえなくて現場の裁量権がないんじゃないかとか、あと福祉の専門性よりもIT スキルの方が重視されるような空気があるとか、結局上層部にとって都合のいい、イエスマンしか残れないんじゃないかみたいな、なるほど、かなり厳しい指摘ですよね。中には
スタッフの離職率が高いことをもしかしたら公表してないんじゃないか、隠してるんじゃないかっていう、そういう疑念の声までありました。これらの声は単なるその個別の不満っていうレベルじゃなくて、もう少し構造的な問題を示唆しているのかもしれませんね。構造的な問題。はい。例えばそのパーソルネクステージさんのビジネスモデルって企業の障害者雇用を代行する BPO ビジネスプロセスアウトソーシングに近い側面があるわけです。はいはい、 BPO。 これは非常に革新的ではあるんですが、一方でその比較対象として農園型っていう言葉がレポートには出てきますけど、これは障害のある方を本社とは別の場所で一箇所に集めて雇用する形態で、インクルージョンとはちょっと言いにくいんじゃないかっていう批判も時々ありますよね。パーソルさんのモデルも、その企業が本来自社の中で向き合うべきその環境整備とか本質的な課題から目を背けて雇用だけを外部に委託するダイバーシティウォッシング、つまり見せかけの多様性推進につながっちゃうんじゃないかっていう、そういうリスクも指摘されてるわけですね。なるほど、ダイバーシティウォッシングですか。あと一般就労では配慮してもらえないからっていう言葉がですね、その配慮を求める利用者さんをある種抑えるために使われていたっていう証言、これももし事実なら福祉サービスとしての本来の役割とはちょっと矛盾感じますよね。それは問題ですね。それから広報の写真では車椅子利用者をアピールしてもみ、実際のオフィスにはバリアフリーのトイレがなかったっていう、これは演出されたインクルージョンじゃないかっていう指摘、これもかなり深刻な問題だと思います。それはちょっと理念と現実のギャップが大きすぎますね。結局その公表されてる高いスコアとか賃金とか、そういう定量的な光の部分と現場から聞こえてくるこういう質的な影の部分、このギャップがなぜ生まれるのか。やはり背景にはその A 型事業所の制度的な課題、それからスコア制度っていうプレッシャー、そして大企業が革新的福祉モデルを大きく展開しようとするときに生じるそのビジネスロジックと一人一人の尊厳っていう理念の間の、なんていうか避けられない緊張関係みたいなものがあるのかもしれませんね。なるほどな。今回はパーソルネクステージの光と影、本当に様々な角度から見ることができました。安定した基盤とか先進性ってすごく強い魅力がある一方で、その運営の裏側にはやっぱり制度的な課題とか、そこで働く人たちの、葛藤みたいなものが透けて見えた気がします。そうですね。働くにボーダーレスな世界をっていう理念、その実現がいかに難しい挑戦なのか改めて感じさせられました。まさにおっしゃるところだと思います。だからこそなんでしょうね、公表されるデータとかスコアとかそういうものだけじゃなくて、現場の実態、そこで働く一人一人の生の声に我々はもっと注意深く耳を傾ける必要があるんだろうなと改めて思いますね。本当にそうですね。では最後に一つ皆さんにも考えてみてほしい問いかけをしたいと思います。はい。障害者雇用を進める上で、企業がこういう外部サービスを活用する自体は有効な選択肢の一つだと思うんです。そうですね。でもそのサービスが本当に利用者のキャリアとか尊厳を守って社会全体のインクルージョンを真に前に進めるものになっているのかどうか、私たちはその本質をどう見極めていけばいいんでしょうか。深い問いですね。この問い、ぜひ皆さんも一度持ち帰って考えてみてください。障害のあるなしにかかわらず、誰もが尊厳を持って働ける社会とは何か、私たち一人一人が自分事として考えていかなければならないと強く感じました。若林さん、今夜もありがとうございました。ありがとうございました。クロストーク社会の交差点、お相手は若林明と白石誠でした。それではまた来週。